疲れちゃったって君はすねてしゃがみ込む。でもこんな場所じゃおんぶできないよ。雑誌を見てこのペンションの食事に連れてってなんでそんなに学校でも話したりしたことないじゃん僕と。曲がる順序間違えて最終のバスに乗り損ねたけど平凡な自分が本当は悲しい、君のために歌の一つでも作ってみたい。 Oh baby 素敵だぜいつか青春を振り向いた時最高の夏そして一番美しく心に灯したい。君が望むペンションについて名前を書くときでもどうすればいいのわからない。あだ名からさん付け呼びへの距離を測れないなんてちょっぴり僕より大人